はい、どうも皆さん、こんにちは。収録部屋サボ、よろしくお願いします。マリオね、中断して、最後の、なんだかな、T が最後に回してるんだけど、まあね、もう、結構やったんだけどね、まあ、クリアできないっていうか、そもそも、右下左下が効いてるのかっていうのをね、やろうかなと思って、こういうソフトがあるんだよ。こういうソフトが、ちょっと、リセットをかましてと。どうしよう。ノーマルコントロールテスト。あー、しまったな。もうこれ、痛恨つなげてねえや。これ痛恨あるんだけど、あ、今つなげようか。今つなげようか。じゃあ。そう、今つなげても認識確かしなかったと思うよ。これ、最初に刺しとかないとダメなんだよね。いや、今刺せるよ。今刺せるけど、刺そうか。プッてだったけどね。あ、これで、これね、任天堂で書いてるんだよな。これこう押したところ、こうね、赤くなるね。あ、これヘッドホンをつけてなかったわかんないけど、なんか音もついてるんだ、すげえ。で、このスタートはなんか連射がどれぐらい効いてるかどうかがこうわかるようになってるの、これね。B もこうね。で、例えば B もこう。これが連打ボタンだと思う。これが実際に連打してます。なんで機械的にパッドが連射機能あるから。だ、昔の連射機能ってね、シューティングゲームではほんとなくてはなかったから。なくてはならなかったからね。あ、音も出るんだ、これ。ドレミファソ、え？ソラ、ソラシド、あ、違う、ない。ソラシド、あれ？ドレミファ、そう、そうやね。そう、そう、そら、そら、しど、あ、わかった。そら、しど、あ、わかった、わかった。ドレミファ、そら、しど、俺何がやりたいんだよ、俺。何の番組や、これ、痛恨いきますよ。あ、動かない、やっぱこれ。動かない。動かないっていうよりも、動かないっていうかさ、登録のボタン、確かそうだね。ボタンを登録 して、これもワンコンもね、登録してるんだけど、登録してないからできないんだと思うね。まあ、こういうソフトがあるっていうことだよね。ちょっと、他にもなんかあるな。これ何？ 2-4 プレイ、4プレイコントローラーテスト。意味がわかんない。でもワンコンって聞くよ。海外って4つもあるの、コントローラー。ちょっとわかんないね。Return to Main Menu。 いや、Return to Main Menu って、あー、これリセットみたいな感じか。意味がわからん。例えばここで Return to Set Menu だってわかるけど、まあこれだけの話なんですけどね。今日短いけど終わっとこうか。あ、でもちゃんと2プレイヤーテストってあるね。要は今ね、ちょっと、通行も、つなげたんだけど、設定してないから、これ設定してるんだよ。これも設定しなかったらこうならないんだよね。だからこれ、まあ、一応やりたかった、スタートってしないな。この、左下とか右下、効いてるっていうことだよね。ね。同時押しが。ちゃんと効いてると。ただ、真下を押さないと、マリオしゃがめないんだよ。だから、真下を押すっていう訓練しないといけないんだよね。ちゃんと押せてるんだよ、これ。ちゃんと。ちゃんとついてるよ。真下を押さないとしゃがめないからね。一応これ、もうちょっと後にやろうかなと思ってたんだけど、一応ファミコンのテストっていうか、テストだね。テストですよ。
ファミコンのテストするだけの、だから工場から出ることがないやつなんだけどね。ちなみにその国内の持ってないけど、これ海外版らしいですよね。だからほら海外版のなんてキーボードの色してるじゃんね。一応これで終わりたいと思います。